吉田です。今回はヤフオク出品時の梱包はこうするというテーマでお伝えします。配送トラブルによる悪い評価を避けるため、商品を確実に守るための梱包方法をご紹介しますので、最後までお付き合いください。梱包時の必須ポイント。梱包は評価に直接影響します。雑な梱包、商品の破損を招く梱包をすると悪い評価をつけられてしまう可能性があります。必要なもの、必須アイテムは下記です。ハサミ、カッター、セロハンテープ、ガムテープ、緩衝材、ビニール袋、茶封筒、段ボール。発送はいつ行うべきか。可能なら入金後1日以内、遅くとも3日以内に発送します。交換を呼ぶ梱包技術。次に交換を呼ぶ梱包の技術をご紹介します。事前に汚れチェック。1つ目、事前に商品をきれいにしておきます。ほこりや指紋や髪の毛などの汚れは取っておきましょう。一言を添える。2つ目、メッセージの添付です。開けた時すぐに見えるようにしましょう。はい、全3パターンおすすめの梱包方法。次に梱包材によって方法を変えていきます。封筒を使って梱包する方法。封筒で本やゲームソフトを梱包する場合です。 A4 サイズの茶封筒を使います。最安値はロハコで100枚598円です。ロハコで100枚370円の OPP 袋のような防水袋も用意できます。ゲームソフトや CD または DVD はロハコで30センチ ×10メートルで235円の緩衝材を使用しましょう。 OPP 袋に商品を投入し、セロハンテープで閉じる。緩衝材で包む。茶封筒の中へ入れて、大きさに合わせて封筒を折る。ガムテープで留める。紙袋を使って梱包する方法。次に洋服などにおすすめな紙袋仕様の場合です。 OPP 袋より大きな透明ポリ袋を使います。1番目、ビニール袋に入れ緩衝材で包む。紙袋に入れサイズに合わせ紙袋を折る。ガムテープで留める。段ボールを使う。続いて大きな家具や機械などを段ボールで梱包する場合です。手順は下記です。ビニール袋に入れて緩衝材で包む。段ボールに入れ商品との隙間をなくす。ガムテープで留める。横幅も縦幅も余白を埋めます。はい、商品で使い分ける。梱包事例集。商品ごとの例を見てみます。電子端末用ソフト。一つ目はパソコン、ゲームなどの電子端末用ソフトの例です。カットしたエアキャップでソフトを包みます。はい、このような形ですね。エアキャップを折りガムテープで留めます。封筒に宛名を書きます。封筒に投入します。これで完了です。カバン、2つ目はカバンの例です。汚れを拭き取ります。ショルダーは金具を取り別で梱包します。次に緩衝材で包みます。紙袋に入れ折りたたんでガムテープで留めます。宛名を貼って完了です。カメラなどの家電製品。3つ目、カメラを含む家電の例です。サイズによって緩衝材を切ります。緩衝材で包みテープで留めます。段ボールに入れ隙間を埋めます。蓋をしガムテープで留めます。宛名を貼って完成です。 CD や DVD のディスク。4つ目、 CD と DVD のディスクの例です。この場合は CD 対応のクラフト封筒が良いです。上記には緩衝材がもともと用意されています。はい、緩衝材をディスクに合わせて切ります。緩衝材で包みセロハテープで留めます。次に防水対策のためポリ袋で OPP 袋を密閉します。最後に封をして完了です。漫画を含む本全般。5つ目、漫画を含む本全般の例です。1から2冊封筒、全巻セットは段ボール。下記の場合はセットの場合です。
絵本の向きを交互にして高さを水平にします。緩衝材で包み、防水のためテープで完全密閉します。次に段ボールに入れます。横の余白は緩衝材などで埋めます。縦の余白は高さの調節のため段ボールに切り込みを入れます。段ボールを閉じてガムテープで留めます。宛名を貼って完了です。評価の悪い梱包例、梱包の悪い例を見てみましょう。ゴミ袋での梱包、一つ目はゴミ袋での梱包です。防水対策は可能でも見た目が良くありません。伝票直貼り、二つ目、箱に伝票を直に貼ることです。箱にも価値がある家電やフィギュアの場合、箱に伝票を直貼りするのは印象が悪いです。小さな商品なのに大きな梱包、三つ目、小さな商品なのに大きな梱包がしてあるものです。送料が上がってしまったり隙間ができる原因となります。プライバシーのない梱包、四つ目、透明な袋で中身丸見えのものです。購入品を見られたくない人も多くいるからです。ゴミの混在、五つ目、ゴミが入っている場合です。段ボールにゴミやホコリが入らないよう徹底します。適当なラッピング、6つ目、適当なラッピングです。イベント時にプレゼント用ラッピングをつける人がいますが、適当なものは逆効果です。ビニール袋に直接入れる、7つ目、直接ビニール袋に入っているものです。綺麗さにかけるだけでなく破損の原因になります。梱包したら即発送、ヤマト運輸、配送が早く営業所も多いヤマト運輸で3つ紹介します。宅急便、コンパクト宅急便、ヤマト便、下記が最安の条件です。60サイズ未満宅急便コンパクト、60から160サイズ 25kg 以下は宅急便、160サイズ以上はヤマト便。佐川急便、160から260サイズ 50kg 以内なら佐川急便が良いです。通常は比較ラージサイズ宅急便、即日なら比較即日配達便と。郵便局、ミニレター、普通郵便、クリックポスト、レターパック、ライト、U パック、 16.4cm×9.2cm 以内、重量が 25kg 以内の場合はミニレター、 26g 以上、 50g 以内の場合は普通郵便です。はい、こちら画面を確認しておいてください。上記最安値ですが、それ以外は U パックということになります。まとめです。丁寧に梱包、迅速に発送して良い評価を獲得し、スムーズな取引をしてください。ということで、チャンネル登録お願いします。